ファイテオチャンネルママです。どうもパワテオです。はい、やってきましたね、はい、この季節が、この季節よ、本当にね、もう暑いわ、蒸しやわ、もう大変やな、夏はほんま大変やもんな、うん、大変や、もう油断したらさ、うん、暑いから短パン履くやん、ああ油断したらもうボッコボコなってんねや、翌朝結構さ、この状態で寝落ちしたりすんねんな、あ特にあのソロキャンプとか行ったら、あはい、ということでやっていきましょうかやっていきましょう、はい、今回は、虫、はい、&夏の暑さ対策ギア1、2、3、4、5、6、7ですか、7000、7000やろ、1、2、3、4、5、アイスショック、ああはい、6000か、はい、6000、6000やっていきたいと思いますIt's a strange kind of phase when you let go. Let your life flow like a river. Break away from material ego. You never know what's around the corner for ya. We all got our beefs and our struggles, but we keep on trying to. はい、はい、一つ目こちら。じゃん、エスカルゴマット。ワイドです。これはなんで夏におすすめなんですか。これはね、あのやっぱりこの素材のほとんどが空気でできています。言ってましたね、はい、90% 以上が空気でできてる、エアラッセルっていうね素材使ってて、すごい通気性がね、なんかもう汗ばまへん、ぶれないですもんね、ぶれない、普通のインフレータブルマットとかだったら汗っかくやん、汗かいてもびちゃびちゃ、うん、もうそのなんか濡れた密着ベチャーっていう、うん、ってことだけど、これはね、うん、そう、いつもサラサラ、通気性が良すぎて、それやのに底つき感がない素材、夏にもってこいの、そんなマットですが、エスカルゴマット。ほんで今回ワイドがこの6月から新発売になりました。幅広なんですね。そう、今まではこれぐらいやって、それがだいぶこう長くなって、今まではちょっと なんかはみ出る感じ、ちょっと寝返り打ったりしたらちょっとここがはみ出たりとかあったけど、ワイドはほんまにコットギリギリまであるから、で体でかい人も、そう、僕みたいにね、体でかい人も全然大丈夫、小さいわいやパズーの親方やん、俗に言うあの低身長に属してしまうそうだから、体の大きい人とかでも、まあ、私なんか広々寝たいからもうめっちゃいいよね、ワイドは、ワイドめっちゃいい、ケース付きで、ケース付きで、ケースがオレゴニアンキャンパーの、そうそうそう、ここやな、あの若干の迷彩が、若干の迷彩、うん、マルチカモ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 、めっちゃだからこのケースごと、コインランドリーで洗えるから、もし汗かいたとしてもいつも清潔感保てるマット、夏にはもってこいのマットですね。そう、言うことなしのマット、エスカルゴマット。はい、じゃあ一つ目はエスカルゴマットね、はい、です。はい、はい、ちょっと置かせていただきます。よいしょ、よいしょ、はい、2つ目、はい、2つ目はもうこれね、私あ、これね、激推しのアース、そう、アース渦巻き粉、アース渦巻き粉、蚊取り線香やね、言うたら、うん、ほんまはあの森林粉いつも使ってるやん。使ってましたね、森林粉、うん、まあ、森林粉はその外で使うのにめっちゃいいね、うん、でも膜内とか、
やっぱり幕内ってめっちゃ虫入りやすいやん。めっちゃ入る。夏はやばい、ほんまに。うん、だから幕内用として私はこれをおすすめしたい。それはなんでなんですか。なぜ幕内用。めっちゃ匂いがいい。あ、いい匂いすんの。いい匂いすんのよ。お香みたいなってこと。そう、お香の代わりにもなるし、あのキャラっていう花の匂いやね、うん、わ、お花畑。お前匂いせんやないか。そう、今までなんかアロマの、うん、私蚊取り線香とかあの知ってんねんけど。あ、そうなんねや。うん、アロマでなんかいろんなカモミールとか、まあ、ラベンダーとかいろいろ嗅いできたんやけど、これナンバーワンにいい匂いするの。まあ、確かにあのキャンプの後って、うん、そのキャンプ帰りにさ、うん、そのじゃあ例えばどっか行きましたってで帰りにアウトドアショップがあったりしたら、うん、寄りますやん皆さん、うん、ちょっと気になるんですよね匂いが。俺ちょっと臭くないかなみたいな、大丈夫かなっていう、ちょっと気使うやんか。うんうん、分かる分かる。それもちょっとなんか緩和してくれるかも。緩和してくれるかもしれない。かもやね。あ、なんかいい匂いするね。そうそうそう、知らんけどね。ちょっとおこチックな役割もあるっていう。いいっすね。そう、ほんで効き目最強の、うん、歌ってはるから夏は絶対いるもんな。そうで、巻く内容として私はこれをおすすめしたいです。いつもの効果を発揮しつつプラスアルファいい匂いしますよって。素晴らしい、素晴らしいじゃないですか。でこれもう交換なんちゃらかんちゃらが、もうほぼわからない。なんちゃらかんちゃらしか言ってない。どういうこと。なんかその6メートル範囲で効き目があるっていう、うん、結構、まあ、屋外でも使えんねんけど、まあ巻くない。いいっすよね、うん、ギギでも全然 OK や。なんか最近お香炊く人多いやん。多い、うん、でもお香持っていかんでもこれ蚊も避けるし、いい匂いも一石二鳥。そう、これだけで十分。完璧完璧のおすすめのギアでございます。はい、2つ目はじゃあこれで、はい、アース渦巻き粉プロプレミアムでした。はいはい、はい、じゃあ3つ目いきましょうか。3つ目、まあ、虫がやっぱ夏気になるやん。虫対策はね、うん、ほんまに大事だと思います夏は。やっぱな、虫除け必要やと思うから、やっぱりあのオイルランタンに入れれるスターパラフィンオイル虫除け、これが、まあ、虫除けっぽい匂いがちょっと発せられんねんけど、これでオイルランタンつけるだけで虫除けの効果があるから、夜とか一石二鳥っすよね。そう、普通にオイルランタン、普通のオイル入れてやったら虫寄ってくるやん、明るいとこに。って思うでしょ皆さん。って思うでしょ。あれは別に虫が光に寄ってきてるわけではないんですよ実は。なんか集まってきてる印象を持つやん、光にわーって、うん、たまたまここバー夏やからさ、虫めちゃくちゃおるやん、うん、おる。でたまたまおる虫がたまたまそこ通りかかって、あそこから離れられへんくなってるだけ。光に集まる性質じゃない、光を背にして飛ぶ性質があるから永遠に離れられへんようになってるだけなんですよ。別に寄ってきてるわけではないっていうね。まあ雑談やったけども、はい、そういうことなんです。寄り道したけども。寄り道ちゃうわ、大事な情報や。でもじゃあなんでこれは虫除けになるんですか。嫌な匂いが入ってるんじゃないですか、多分。虫の嫌な匂いがしてたら寄ってこうへんってこと。あの光があってもぐるぐる回らんと。いや嫌な匂いがした段階でもうなんか寄る前に離れていくんじゃないだから多分。らしいです。いや知らんけどね。そう、こういうのがあるからいい、ね、夏はやっぱ、うん、うちらはいつもこれで虫除けといえば、まあサラテクと。ついでにこれはもう必需品、サラテクと、うん、子供がおったらやっぱり常にこれ、まあこっち系はいりますよね、うん、あとあのマダニのやつとかもあるっすもんね。そう、塗るやつね。そうなんですよ、結構ね、うん、我が家2人犠牲出てるんです。マダニのね。そう、うん、ほんまに今の季節やばいと思う。違うわ、3人や。
俺も家帰ったらここにくっついとって。ほんまや。でもなんかまだ吸われてなかったっていうか、もう平らなんですよ。まだ何かどうかもわからない。え、怖っ。なんかついてるって思ったら動けんじゃん。いや、キモい、キモい。そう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 、ほんまどっから現れるか知らんけど、うん、そう、ね、ほんで噛まれてることもあんまり気づかへん。そうだからまあこれは蚊とか虫よけに使えるけど、マダニよけっていうのがあるな。持ってますもんね、うちもこれぐらいの、うん、そう、マダニが怖すぎて塗るタイプのやつね。やっぱり足首とか手首とかに塗っといたら電話かかってきますもんね。マダニに刺されたって、ピンセットで取れというわけで、まあ、噛まれないように。そう、で虫刺されの時用にこういうマキロンのかゆみ止めみたいな、ムヒとかもいるよね。ほんまにかゆいし痛いめっちゃ噛まれもんな。めっちゃかゆいし噛まれるくせに、あんまりこういうの私が言わな振らへん。そう、振らないですよ、うん、そう、だからやっぱ虫除けっていうのは必要やね。やってた方がいい、うん、夏は特に。あとあの夏は特に、夏はね、ね、アブやブヨや噛まれた時、そう、アブとかブヨもほんま痛いから、あれなんていうの、刺す、刺してこうポイズンリブーバーみたいな、そうそう、もういる、うん、ムカデとかも、そうそうそう、あった方がいい。危ないから、すごい腫れるらしいから、やっぱりポイズンリブーバーも、うん、あった方がいいですね。顔もてあるし、思ってます。はい、以上です、虫除けセット。こう3つ目ですかね。はいはい、じゃあ次は4つ目です。これはベントラクスの、アイスジャグ。アイスジャグ、はい、ここに氷入れてたら次の日まで残ってるっていうね。暑くても保冷力がすごいから。そう、夏はやっぱり氷がないときついっすよね、うん、でイエティやと、そうそうそう、開け閉めがやっぱりするから、うん、でも溶けるんがめちゃくちゃ早くて、早い。だからもうやっぱり氷専用にこういうのアイスジャグあった方がいい。やっぱ冷たいもん飲みたくなるし、そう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 、やっぱ冷たいもん飲んだ時はまた美味しいから。そうやね。でこれが2分の1ガロンやから、うんうん、ハーフガロンね。そう、コンビニの、1キロが丸々入ります。丸々入るか、ちょっと余る。たまにちょっと、そう、最近あのコンビニの氷がなんか 1.2 キロとか 1.1 キロとかあるから、ちょい余りするときがある、うん、余った分はもう食えっていうか、そう、噛み砕け。これも今いりますよね、夏はほんまに。これはいる、うん、これ重宝する。いいです、これは、はい、おすすめ。おすすめ。値段も安いんですよ、うん、ベントラクスは良心的やから。良心的だから、イエティでこのサイズ買おうもったら多分2万ぐらいとかある。コスパ最強、うん、これはおすすめです。おすすめです、ベントラックス。はい、ベントラックスのアイスジャグ。アイスジャグ、はい、でした。よっしゃ、はい、じゃあ5個目は、はい、クーラーショック。クーラーショック、これ保冷剤、まあ、クーラーの中に入れる保冷剤やねんけど、あの普通の、保冷剤は、まあ、0度らへんで保つらしいねんけど、うんうんうん、これはこれ自体がマイナス6度から7度でおんねんて。すごいやん。だからうちはもうこれ優れもんじゃないですか。そう、まあ、大中小ってサイズあるんけど、うんうんうん、これが一番大きい台、台をガツンと入れといて、なんか間に小を挟んだりして、はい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 、使ったらもうずっと冷たい飲み物飲める。いいっすね。そう、だからこれはめっちゃおすすめ。これもあの初めはぺちゃんこやねんけど、水入れてたら中のその固形物が溶けて膨らむっていう、はいはいはい、はい、仕組みです。いや、大中小あればもう間違いない、間違いない、もう保ってくれるからマイナスを。だからこれをめっちゃおすすめしてるみんな、うんうん、っていう説明を読んだ私は。あ、それはだそうです。はい、はい、じゃあ6個目、じゃあ次6個目ですね。6個目はこのごっついやつ、
こいつです。はい、すごいケースやな。うわ、はい、わあ、これ扇風機です。羽毛着、羽毛着、羽毛の扇風機。これ扇風機は絶対いるから夏で、まあいろんな使い方があって、まあ、ここでかけれたり、あ、カラビナで、うん、カラビナで上にかけたりしてね、はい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 、角度をしたりとか、いろんな角度、はい、こうね、斜めにしたりもできるし、調整できるんですね。調整できる、ここでカクカクして、はい、で、こういうのも三脚がついてて、これをここに装着できる。だけと、はい、そしたらもうね、どこでも置いて、高さも調整できると。はい、ここで、うん、こういうことですね。すごいなこれ。すごいや。見た目も可愛いし、これ3色あってね。あ、3色あんの。そう、私たちはこれを選んだけど。これは何色ですか。これ何色やったかな。何やそれ。ブロンズ。ブロンズだ。ブロンズ。ブロンズ。はい。ブロンズっていう色選んだ。ブロンズと何がある。ホワイトとカーキやったかな。あ、カーキもあんねや。三色展開。だからもう自分の好きな色選んでね。変えるっていう。しかもこれね、リモコンあるのよ。リモコンついてるんですよ。すごいなこれ。今の扇風機は。なあ。はい、もらった。おー、すごい。風は4段階ぐらいあるのかな、これ。そう、4段。そうやな、1,2,3,4 やな。うんうんうん。4段階調整できて。はい。で。これタイマーもできるんだな。タイマーもできて、うん、そしてはい、なんと首振り、首振りまで、首振りまでついてる。すごいな、首振りやばない。すごいよな。うん、でもこれ多分家で使ってる扇風機よりいいような気がするんだけど。確かに、すごいなんかレトロな扇風機使ってるもんな、うん、昔の扇風機、うん、これ家でも使えるんだよ、ほんまに。重そうやな、家でも使えると思う、うんうん、めっちゃ涼しいし、これそして最後これ電気つく。俺夜はもう扇風機当たりながら、うん、トイレ行けますよ俺ね。ライトつくから。トイレな、トイレな。トイレってさあな、ライト持ってかなかんや。暗いとこやったら、うん、でもこれもう涼しい状態、トイレ行けますよ。どうやって当てるの、こうやって当てるの電気。難しい、難しいな。むずいわ。すごいやん、電気も何段階かあんねんな、うん、そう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 、電気も、うん、おい、明るくなった、はい、2,2,3,3,3っすね。3やん、3段階。すごいよな、すげえな。で、こんな立派なケースついてるんでしょ。そう、ケース付きでいいよな。すげえ。あとはこれ充電は C っすね。 C タイプ、 C タイプです。の充電コードがついてる。はい、で、これもな、携帯充電できんねん、ここから。あ、そうなんや。あ、こっから供給できんねや。最近はそういうやつ多いよな。そうやね、やっぱあの災害時も使えるように。暑いやん、やっぱり災害で電気な。あれやね、うん、これあったら充電もできて。これはすごいわ、うん、すごいな、すごい。お、どうかな。お、電気ついてる。こっちで充電の、あ、残り残量的なものが大体わかる。こっちは、こっちはこっちついてないんですよね、なんかタイマーかな、じゃあ。あ、タイマーっすね。あ、そういうことね。うーん、すごいな。すごいわ。
今まで首振り機能ついたアウトドア扇風機ありましたか？あったんかな。あったんかもしれへんな。あったかな。いやすごい。ハゴーギさんはね、こういう扇風機とか、はい、このハンディファン、これこういうのも結構強いの。うん、2種類あるけど。あ、それもそうな。そう、これもハゴーギさん。それぞれ用途に合わせて使える扇風機が結構豊富に取り揃えてらっしゃいます。豊富にあるから自分が好きな選んで買えるっていうですね。これハンディファンやけどすごい風量もあってめっちゃいいよ。運動会とかこれからね。あ、使った俺運動会で使った。あったらもうめっちゃ熱すぎて使った、うん、これはもういつでも使えるからもうポケットに入れといてね。そう、この本気の扇風機とハンディファンあればもう夏キャンプ最強。最強っすね、うん、最強かどうかちょっと分からない。いやもうだいぶ涼しいと思うで、うん、これあるとないとじゃ全然違うから、うん、ということで6個目はハゴーギの扇風機。扇風機でした。首振り扇風機でした。はい。はい。どうですか。どうですか。こんなもんかな。そうっすね。今んとこ思いつくんが。我が家がおすすめするのは。うん、まああとはマックワンターボあれば火しのげるし。そうやな。うんうん、遮光性は最強なんで。うん、そうやな。マックワンターボぐらいですかね。あとここはあれば最強、うん、涼しく過ごせるよね。はい、はい、じゃあまあこんな感じで皆さんも、うん、夏に備えてね、はい、便利なあのアイテムを使って、うん、快適で楽しい夏キャンプをしていただけたらなと思いますよ。はい、本当にまあ、夏もキャンプって楽しめるからね。一年中やりましょうよキャンプ。一年中夏もな、うん、秋も冬も春もですよ、うん、まあ秋と春が一番気持ちいい。夏暑い冬寒い、うん、まあでもでもキャンプしたいってなったらやっぱそれなりに対策すれば、うん、そうまあそこそこ快適に、うん、とまではいかへんけど、うん、少しねそう快適にキャンプできるんじゃないかなと思います。思います。少しでもこの動画が役に立てばいいないいなと、うん、思うとります。じゃあまた次回の動画でお会いしましょ う、 しましょう。バイ。 Thank you。